広川城は、奈良時代中、後期の皇族。名は、広川とも記される。保住親王の孫、上等王の女。以下は、十五位下。順人町の天平法寺七年に、藤原乙都寺、藤原今寺、藤原人通らと共に、6位から十五位下に助せられている。辞書に記された記録はこれだけであるが、万葉集に天平をはじめ頃に作られたとおぼしき歌が二種。 収録されている。恋草を利益者に七尺みて、恋、不クワが心から恋は今はあらじとあれは思えるおいずくの恋ぞつかみかかれる二番目の歌は、作者の祖父の穂積新納の歌で、家にある筆に雑誌を覚めてし恋の奴がつかみかかり手に影響されたものだと言われている。この歌は、穂積新納が宴会の際に、縁も竹縄となった際によく口ずさみ、 座教とされたものだという。なお、本朝公院正雲録は、天武天皇王子朝親王の子に、上等広川女王を挙げているが、広瀬女王と混同した可能性が考えられる。俗に本気による。ありがとうございます。